皆さんおはようございます。今日から今回の衆議院選挙が始まります。今回の衆議院選挙、3年半前に多くの鎌倉の皆様方にご支援をいただきまして、この衆議院選挙を戦ったわけでありますけれども、今回がその鎌倉の地において衆議院選挙もう一度戦わせていただくということになります。3年半前に多くの本当に皆様方は一人お一人に支えていただいて立候補させていただきました。皆様方との約束をしっかりと守って選挙をいただくことができます。皆様方に支えていただきますので、まずは感謝を申し上げたいと思います。ありがとうございます。そしてまた今回多くの皆様方に支えていただきまして、2期目挑戦をすることとなりました。ありがとうございます。今回の選挙で問われているのは、誰に託したらこの人は約束を守る人なのか、誰に託したらぶれないのか、発言が変わらないのか、私はこのことが問われている、全国においても問われている選挙なんではないか、こういうふうに思います。今回の選挙、11月の16日に解散になってから、解散になってから成立をした政党が総選挙の公示前に違う名前になる、そんなことは私は今まで経験をしたことがございません。おそらく皆さんも初めての経験なんじゃないかなというふうに思います。そういう中にありまして、私もみんなの党はブレずに政策一本で勝負をいたしてまいります。従いまして、言っていることが変わっていない、そういう評価をギリギリいただくようになってまいりました。票のために以後集散をするのではなく、選挙の後に政界再編をするにあたって、まずはしっかりとした考え方をブレずに示し、そしてその考え方を基準に政界の再編を果たしていこうと言っておりますのが、私どもみんなの党、そして私麻生健一郎でございます。多くの皆さんが、政党が多すぎてよくわからない、しかし3年半前に自民党政権を変えようという思いで民主党政権に投じた国民の皆さんが、民主党ではダメだけど、じゃあもう一度自民党に戻すのが本当にいいのかどうか、こういうことも悩んでまいる方が多いんじゃないかな。したがって今一番多いのは支持政党がないという、そういう状況でございます。しかし支持政党がないということ、支持政党がないからただ単にテレビで有名な人、人気のある人に、あるいはそういうことをしていると少し前の小泉チルドレンや、あるいは小沢ガールズといったようなことに同じことが起きてしまうんじゃないか、こういうふうにも思うわけでありました。だから大切なのは、それぞれの、ありがとうございます、選挙区において誰に託したらしっかりとしたことを言っていくのか、誰に託したらその人は言ったことを変えないのか、こういうことをぜひ皆様方に見ていただいて、そして選んでいただくのが今回の選挙だ、そういうふうに考えております。頑張れ。ありがとうございます。今回の選挙で私どもは政策一本で勝負をするということを申し上げました。政策一本で勝負をするためには、まずは政策のもとになる理念からしっかりと築き上げていかなければいけない、こういうふうに思うわけであります。ともすると、日本の政治は常に政治家が何かその有権者にサービスをする、そのことが選挙の争点になってきました。幸い私の
地元の皆様方はそうしたサービスをあり求めない方が多いということもありますけれども、私自身はこの鎌倉の地に、あるいはこの4区の地において道路を作ったり、あるいは箱物を作ったり、そういったようなことを皆様方にお約束をして選挙を戦うことはしてまいりません。もちろん必要なことはやらなければいけないというふうに思いますけれども、過剰なことをやっても仕方がないというふうに思います。しかしどうでしょう、日本全体で言えば国土の均衡ある発展という、そういう理念のもとに全国に首都圏で集めた税金をばらまい、そしてその仕事に預かる人たちから選挙の時に応援をしてもらうということが全国において続いてきたんではないか、そうした配分の政治と決別をするこの機会が今回の選挙だというふうに思います。あるいは民主党政権になって配分の政治と分かれるのかなというふうに思ったところ、実は子供手当であったり、あるいは高校無償化といったような、これは国が直接お金を配るという形で配分をしていったわけであります。配分の政治を続けていくとどうなるか、お金を配る行政機構が大きくなってしまう、だから行政改革ができない。私どもみんなの党はあれもやります、これもやります、借金増やします、増税しますということはやりません。あれかこれか、本当に必要なことだけを選ぶ、そしてこのあれかこれかを選んだ上で行政機構のこういった改革にも取り組んでいく、そのことを約束しておりますのがみんなの党でありました。そしてそのことをとした理念に基づいて、この理念を曲げずに、この理念を一つの尺度として今度の選挙が終わった後の閉会再編にその尺度で取り組んでまいりたいというふうに思います。バイバイ。本当に閉会再編ってできるんだろうかというふうに思っている方も多いかもしれませんが、民主党の中にも自民党の中にも今申し上げたような尺度にどちらかといえば賛成だという方もいられるわけでありますから、その人たちを集合して本当の意味で配分の政治を続ける勢力、それから日本にもう一度活力をもたらしていく勢力、それを分けていく、そういう政界再編の始まりの選挙に今回の選挙戦を出まいりたい、こういうふうに思っています。そしてそのためには私たちの現状を再度この鎌倉川4区の地から、そして今回は皆様方の手によって大きな票をいただいて、私が小選挙区で当選をさせていただきたい、こういうふうにお願いをさせていただきたいと思います。私が小選挙区で当選をすれば、その神奈川県の中において頑張っている私どもの仲間の中で残念ながら小選挙区で負けた人も例で復活ができるということにつながるかもしれない、そしてまた皆様方の力をいただいて、ぜひとも圧倒的な勝利をさせていただきたい、そういうふうに思いますので、どうぞお力をお貸しいただきたいというふうに思います。そして今回の選挙で問われておりますこれからの日本、そのこれからの日本の中で若い人たちに仕事の場所を、そして多くの人が将来の不安を抱えている年金やあるいは医療の抜本的な改革、そういうものにどうやって取り組んでいくのか、自業策でいくのか抜本的な改革でいくのか、そのことも今回の選挙の争点でございます。私どもは自業策ではなくて抜本的な改革をするべきだというふうに訴えております。例えばありがとうございます、今回消費税の 5% の増税をします。 5% 増税してもこれで全部の国の借金がなくなるわけではないということをすでに言っております。あるいはその 5% 12兆5000億円の財源に国土の強靭化ということで毎年毎年20兆円を使って
全国をコンクリートで固めていこうと言ってあることを言っているそういう人たちもいるわけでありますが、私どもはまずはこの税と社会保障の改革ということであれば、社会保険の保険料、これに公平や効率はありませんかということをずっとずっと訴えてまいります。例えば一番多くの国民の皆さんが加入をしていただいております東海圏保険の料率は今年の4月から 10% になります。国家公務員の方の共済健康保険 7.7% です。お店で何かお買い物をしたときに、あなたは協会店舗だから消費税 10% ですよ、あなたは国家公務員共済ですからお買い物にかかる消費税は 7.7% ですよと言ったら大変なことになります。しかし健康保険の保険料はお給料から減りです。そしてお給料明細を違う会社の人と違う職場の人と比較してみることは滅多にないです。したがって同じ30万円の月収から引かれる額が 2.3% も違っても誰も気づかないということが起きているわけであります。こうしたことを是正することが消費税の増税の前に勝ちなんじゃないですかということを私どもは訴えているわけであります。仮に保険の料率を統一すると2兆円のお金が出てまいります。消費税にして 1% 分弱のお金が出てくるわけであります。あるいはまた今回パートアルバイトの20時間以下しか働かない、週に20時間くらいしか働かない人にも保険を適用しようということを言い始めております。まあ、それはそれで一つの考え方であるかもしれませんが、だとしたら収入を多くもらっている人のなぜ保険料の上限というものを未だに残しておくんでしょうか。いや、そんなに保険料を取ったって医療費使わないよっていうそういう理由なんでしょう。しかしそれだったらこの保険というのは医療の対価としての保険ということになります。医療の対価としての保険ならそこに税金を入れるというのも本来は論理的におかしいということになりますから、お互いに支え合うというのが健康保険の本来の発想でありますから、いっぱい月収がある人はその月収全部に健康保険の保険料、いっぱい月収のある方はその月収全部に年金の保険料をかけていくように変えたらいいではないですかという具体的な提案も私どもみんなの党、そして浅尾圭一郎させていただいております。なかなか聞いてはいただけませんが、ありがとうございます。皆さんは聞いていただけるんですが、今の政権の人は聞いていただけませんが、これをやるとさらに2兆円のお金が出てくる。そして一番大きな塊はもう皆さんご存知です。年金の保険料の未納、あるいは健康保険の保険料の未納というものが削減をされるわけであります。こうした未納をなくしたらどれぐらいのお金になるのか、そのことを調べています。未納をなくしたらなんと年間で10兆円のお金になる。これは簡単なんです。実は税務署は全国どこに会社があるか、そういう情報を全部持っております。しかし保険料を集める日本年金機構、昔の社会保険庁はそういう情報を持っていない。だったら税務署と日本年金機構の徴収部門と機能だけを、人数はいませんから機能だけを一歩にしたらいいんじゃないか、こういう提案をさせていただいているのが私浅尾圭一郎、そしてみんなの党でございます。これをやると10兆円のお金になります。こんなことをしたら集まるものも集まらなくなっちゃうというふうに思われるかもしれませんが、そんなことはありません。なぜか皆さんの年金の保険料、健康保険の保険料、所得税、会社に勤めておられる方は全部お給料から返品です。返品したものを会社が税務署に、会社が社会保険事務所に、会社が労働保険事務所に納めている。ですから納める場所を一箇所にするだけですから、人を増やさなくても十分
対応ができますし、一箇所にすれば所得税を払ってるけど年金の保険料を払ってないということが一目瞭然で分かるようになるわけです。こういう具体的な改革の提案をさせていただいておりますのがみんなの党でありますし、私浅尾経営長でございます。実はこの提案をした結果、随分と私はこのいろんなところで、いろんなところでというのは休む間で有名になりました。先日青バスで我が党の江田さんがお祭りに来たら、何か会社の人が休み、税務署の人から他の会社も年金の保険料あるいは健康保険の保険料払ってくれ、税務署の人から言われたと言ってます。なんでかっていうと、払ってくれないと税務署と社会保険料一緒にされちゃって自分たちが困るから、そういうことでそういうふうに言われたというふうに言っておりましたけれども、本来はただ単に機能を一緒にすればいいだけの話だ、具体的なことをこうやってしっかりと提案をしていく、そして今度はこの選挙を通じてその提案を実現をしていく、そういう戦いにさせていただきたいというふうに思います。従いましてお集まりいただきました皆様方にはどうか一つお願いございます。まだまだ選挙戦に入りまして、お知り合いの方に声をかけていただける時間が十分ございます。ぜひ多くの方に声をかけていただきたい、あるいは選挙においては公式はがき、推薦はがきというものを出していくことができるわけでありますから、こうした公式はがき私の事務所にいっぱいありますので、どうぞそれを受け取っていただいて、浅尾圭一郎を頼む、よろしくという一言を添えて出していただきますように、よろしくお願いを申し上げたいと思います。結びにあたりまして、これからの選挙戦、この鎌倉あるいは逗子、葉山、そして横浜市栄区の中も回りますけれども、同時に全国に仲間の応援に行かなければいけません。その間ぜひ今日お集まりいただきました皆様方お一人お一人には私の代わりになっていただきまして、一人でも多くの方に浅尾圭一郎を頼むということをぜひ宣伝をしていただきますように心からお願いをさせていただきまして、本日選挙戦初日にあたります私浅尾圭一郎の第一声とさせていただきたいと思います。ご清聴ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。